冠水いるんですけれども、それを行われるのがポーランドにあるイベントサークルなんですけど、これぜひ気になることがなんと日本からも参加できるキャンペーンがありますので、まだ間に合うかどうかな、ぜひワンダイレクションのホームページ見てみてください。それでも2月末は3月だけソールドアウトですね。早かった今回も二宮町のひろしさん、今日は小学校が休みだったので見に来てます。